ただきます。いただきます。いちごから韓国のりだな。うん、え、開くんだ、純烈。俺は大場所かな。入れるかもよ。はい、うん、温泉回るわいでしょ。うん、応募しとくね。ラクダサボテン食べるの？うん、確かそうだよ。痛くないのかな。スリちゃんそう思う。タラの上なんて楽勝で。すごい、内臓どうなってんだろう。食べてる途中が痛そうじゃない？うん、それ大丈夫なんだって。すごいね。あのね、でも、うん、ワンピースのキャラでね、うん、何でも食べれるにっていうのがあるんだけどね、それ食べた人が何でもね、うん、食べれるのね。雪だってプラスチックだって何でも美味しく感じる。そうなの？確かそう。そうやったらいいね。ゴミも世の中に出ていかないじゃん。でもゴミなんかさ、森にさ迷ってもさ食べ物がさ、うん、なくなったりしないよね、うん、そこら辺にある土とかさ、葉っぱとかどこでも生きられるね。うん、髪の毛ちぎって髪の毛食べるとか、いっぱい食べ物あるのにさ自分の髪の毛ちぎって食べるのさすごいオブジェクトものだよね身近で過ごすみたいな感じでっていうのはさ、料理の仕方なんだよ。だからこのチヂミっていうか、もうこれニラじゃん。ね、ニラだよ。ニラの集合体やと思う。ニラってなに？